お疲れ様です。まあビジネスにしても、政治にしても、恋愛にしても、そして宗教にしても、上手な人って、やっぱり共感力があるんですよね。まあ、つまり、こう、胸の中でわだかまっていて、ちょっとね、言葉として表現しにくいもの、なんだろうなんだろうと思ってるものを代弁してくれるんですよね。こうでしょうっていうふうに。そしたら、あ、その通りなんですよ。よく分かってくださいましたっていうふうに共感してくれるんですよね。昔尾崎豊さんって方がいらっしゃいましたけども、尾崎豊さんもやっぱりね、10代の心理にものすごくね共感する歌詞とかメロディーを作ってるから10代の教祖って呼ばれたんでしょうね。だから尾崎豊さん当時20代前半だったんですけども、その上の層にあんまり響かなかったんですよ。その10代にはよく響いたんですよね。で今当時の10代がもう50代になってます。だから私たち50代になってあの頃の気持ち持ってるんで、だから未だに尾崎豊さんの曲が好きなんですよね。でも今の10代の方にはどうですかね、響きますかね。ちょっとその辺ね、興味深いなと思うわけですけども、それからね、共感力の他に、あとはね、気づきとか発見ですね。こういったものを与えられる人、つまりずっと聴衆っていうかね、聞いてる人が思っていたことと、そうじゃないんだよ、実はこうだよっていう風に上手にメッセージを伝えることによって、否定じゃなくってこういう風にね、くるっと転換させることなんですよね。あ、勘違いしとった、そういうことなんだと、やべやべ、ありがとう教えてくれてみたいなね。まあそういう風な人に気づかせる、あらおやまあっていうね、そういった力なのかなと思います。これね、山本原さん両方あるんですよ。だからすごいと思います。共感もするし、そうじゃないんだよ、その気持ちはわかるけども実は今こうなってるんだよっていう風に言われた時に、嫌味なく、怒られた感じなく、それからマウントを取られたような気がしないんですよ。え、あ、そうなんだ。尊重もしてもらえるんだけども、今までの考え方よりももっといい解釈があるってことに気づかせてもらえるんですよね。だからファンが増えるんじゃないかなと思います。いや、本当にね、すごい方がたまにあられるんですよね。今、あまたいる政治家さんの中で、今政治家さんと呼ばれている人ってのは、官僚が書いたペーパーを読むだけの人ですから。だからディベートしても全然面白くないんですよね。だからトーク番組なんか出ないわけですよ。全然ディベートできないんですよ、要するにと話し合いがね。でも山本太郎さんにしても、それから最近出てきた立花隆さんとかね、まあ橋本徹さんもそうじゃないですか。台本なしに Q&A がズバズバできるわけですよ。でそれによってファンができたり敵ができたりはあるんですけども、むしろそうでなくちゃなってところですよね。はい、まあ官僚の書いたペーパーを言わされて心にもないような大臣が出来上がるのか。それとも自分の思ったことをね、こう表現することによって、そうなんですよ、分かってもらってありがとうございますっていうふうなファンを作ったりとか、え、あ、そうなんだ、自分はそう考えてなかったけど、確かにそうだよねっていうふうに、こう気づきを与えてくれるのかね。まあ、こういった方が、メッセージの発信者として向いてるんじゃなかろうかと思います。山本太郎さんね、南の帝王に出てた時、おう、公平みたいな言われてましたよね。兄貴みたいな。これでほんまにええんすか兄貴みたいなね懐かしいですね。南の帝王まだ見たかったな。いってらっしゃい。